今回はまあこのシラスパイと、まあ、このうなぎサブレっていうのをまあちょっと食べてみたいと思います。塩の方から食べてね。どういうこっちゃ。あ、これのことですね。あ、確かにしょっぱいですね、これは。うなぎの粉が入ってるみたいですね、これは。まあでもとても塩がアクセントになっててとても美味しいですね。じゃあ今度はこのシラスパイ、ほんのりわさびって書いてありますね。まあきっと辛いのかもしれませんが、ちょっと食べてみましょう。あー、ちょっと辛いですね。わさびの香り、わさびの味がします。あ、結構わさびの感じがしますね。鰹節が入ってるみたいですね。まあこれはこれでいいとは思うんで、まあでも普段なかなか買うってなるとやっぱ難しいかもしれませんけど、まあ福袋で買ったならまあいいと思います。今回は以上です。